この番組はスーパードクターに扮した折茂社長がレバンガ北海道を B リーグ屈指の人気強豪クラブにするために選手スタッフを診察、視聴者の皆さんと一緒にレバンガの健やかなる成長を願う番組です。題してドクター折茂のレバンガホスピタル。前回までのおさらい。前回に引き続きレバホス大反省会第2弾、ドクターが今回も辛口な処方箋を。そのターゲットになった選手とは、覚えてますか？5月4日、もうシーズン最終節間近ですね。4日って言ったらそうだね、最終節のちょうど前だね、はい、そうです、うん、誰が活躍したのか、うん、ああ中野が20点以上入れた時だ、25点かな。ドクターさすがでございます、うん、正解。中野司選手が B リーグ通算1000得点到達して、その試合見事3円に勝ちました。4シーズンぶり、シーズンで20勝、メモリアルなゲームになりました、うん、あ、やっぱり中野選手の活躍覚えてますか？シューターあるあるでしょ、だって、うん、シーズンに1回20点ドーンっていっちゃうみたいな、なんかシューターあるあるでさ、シーズンに1回そんなことするからさ、うん、記憶に残っちゃうわけじゃん。まあ、キャリアハイのスリーポイントシュート7本成功を含むキャリアハイの25得点を挙げて、チームの勝利に大きく貢献しました、うんうん、で実はその直前あたりですかね、うん、その時期に中野選手がレバホスにLINE してくれて、うん、ドクターがいろいろと処方箋を出した、はいはい、ということもありました、うん、今シーズンね、いろんな処方箋中野選手に出してましたけれども、うん、それがもしかして効いたんじゃないかという説もありますが、いやそうだね、司にはもう基本厳しいことしか言わなかったからねそうでした、うん、まあそれはね、ファンの方からにとっては愛情だ愛情だっていうふうに言っていただくんですけど、まああいつは厳しくしないとダメっすね、うん、と思う。でもいい経験だったんじゃないかな、多分。あの中野に司さんにしてみればさ、多分あのバスケット始めてこんだけちょっと調子悪いというか悩んだシーズンってないと思うんだけど、だからこれをね乗り越えてまた一つこう成長していい選手になっていくわけだから、うん、なんか彼にとってはもうこれは必要だったね、まあ、正直、うん、ただね、ちょっと辛いことを言いすぎてレバホスの放送の中でお母様にも謝ってましたね。あ、そうだね、うん、謝ってたね、お母さんにね。俺はもう司に関してはめっちゃボロクソ言ってるから、バスケットライブでもめちゃくちゃ言ってるしね、はい、うん、あまりいいパフォーマンスができてなかった時期にちょっとお母さんも僕と同じく試合見るのがちょっと辛いみたいなは言われてて、試合見た時に折茂さんがボロクソ言われてるんでもっと前お母さんに謝りたいと思います、ごめんなさい、はい、申し訳ありませんと、可愛い司にと。ただ先日ね、中野選手の契約公開会見、はい、私行ってきましたけど、折茂、うん、さんから25点1試合で取れるんだから、気持ちの部分で積極性は変えられるんだから、そこ頑張りなよという言葉が非常に胸に刺さったと、うん、だからほらポテンシャルはあるわけだから、うん、もう正直25点取れるんだから、まあ、メンタルも強く持ってもう進むしかないんじゃないかな、うん、特にシュートなんかね、入る入らないなんていうのは打ってみないとわからないし、まあそこだけだと思うよ、うん、だってさ、俺のさ引退試合見た？あんだけ固まってても一発で入れちゃうんだよ。さあもうさ、折茂は折茂じゃんみたいな話じゃない。いやそうですね。あんなのメンタルだからさ、正直。もうそこが違うのよ、そもそも中野くんとは。でもああいう大舞台でもうみんながドクターの一挙手一投足に注目してる中で。うん、とはいえこう緊張したりしなかったんですか？いや全くしないよね。一番はやっぱ足が固まっちゃってたから、だってあんだけ話しててさ、もう固まってるわけでしょ。だから屈伸してもう全員俺見てるわけでしょ、はい、もう全員、うん、でラストショットでしょ。いやもうワクワクしかないよね。おーすごい、うん、さすがですドクター。久しぶりに出ましたね、はいはい、うん、でも中野選手も言ってました、折茂さん引退して2年経つのにシンプルにすごいです、その折茂さんの技術を吸収して、ね、来シーズン頑張りたいですみたいなことも言ってました、うん、そうだね。だってほら昔さ、中野はよくさ試合中にさ、
こうアップしてる時にさ、いや小野さんすごい緊張してますっていう話があって、うん、いやつかさねって言って、はい、そんなにお前のことは誰も見てねえぞっていう名言を残したんだってほらて、ね、うん、人に見られるから緊張するわけでしょ、うん、だからそうやって言ってあげたの。だけどさ、俺の場合は全員見てたわけでしょ、それでも緊張しないし逆にああすげえ美味しいなと思うわけ、うん、それぐらいの気持ちになればもう全然いけると思うけどね、うん、緊張しますって言ってるあたりで普通の選手だよねどうしたらその美味しいなっていうレベルまでいけるんですか、うん、いやそれは持ってきようじゃない、あ自分はここで決めたらすげえなんかみんなわーってなるんだろうなとかヒーローになれるんだろうなとか、なんかただそれだけだよね、だからそれって持ってき方じゃん、うん、その代わりこうじゃあそれで落としたら俺のせいで負けたんだろう、その責任を背負えるかどうかだよね、まあ、ぜひこの放送回を中野選手に見てほしいですけれども、あのすげえなって思った事件は、はい、まあ P が入るか P が入る、これは多分 P が入んないと思うんだけど、はいはい、あの鎖の車で来てたから、はい、お前の車なんか取ってねって言って近くまで行ったらボンネットに透明な傘が刺さってた。チャンネル登録はこちら。